写真拡大。セリーグ、中日3対9阪神、9回戦、阪神5勝4敗、26日、名古屋、ディー途中出場の阪神、上田が1点を追う8回、逆転の口火を切った。無視から、左腕、福に対して右打席に立ち、右前打。続くサンズの2球目にすかさず2投成功。めちゃくちゃでかい。あれ、盗塁は本当に上田会しかなかなかできにくい。途中から出て行ってああいう選手がいてくれるというのはすごくこっちとしてはありがたい。ああいうのがあるとスタメンで使いたくなるのでと矢野監督も大絶賛。内野も外野も守れる足のスペシャリストが一気に株を上げた。